はい、皆さんこんにちは。今日はもう5月も末で春ももう終盤といった感じです。今日はお猿川に来ています。ニジマスを釣ろうと思います。今日も頑張ります。釣れるかな？釣れるといいな。千歳で5。
26センチ。はい、今日も一日頑張りました。今日魚影は薄かったんですけど、拾い釣りでなんとかニジマスを釣ることができました。また頑張ります。お疲れ様でした。